いや飲んだな。飲んだよな。結構10杯くらい飲んでますね。うん。結構飲みましたね。8ヶ月ぶりで結構飲んだと思いますよ。かなり。かなり飲みましたね。道っているじゃん。道。うわ。だあ、気づかしに来たかな。いやー、こっち。ゆうこちゃんやが打てへん。いやー。うえー。金梅さんじゃないんだから。だから俺金梅やばいね。俺ほんまに。金梅っぽかった今。みー。じゃあこれそれじゃ。これで。うん、ね、うん。ここでワード押したら、はい、こいつら見てくれるから。マジですか、うん、ちょっと打って。え、わ、道って。わ。打てへんねん、お前。わ、道。おげ。しまった。ねえ、どこどこでやれます。入れたまえ。はい。わしの見せばっていいか。生放送ちょっと待ってください。ひらめからすみません。おげ、おい、めっちゃキュッとな。あ、うまそうっすね。大正軒で普通のラーメン結構ありっすね。いい匂いしますね。うまそう。ごめん。あ、全然来ますよ、来ますよ。あ、来ます来ます、はい。うん、あ、そうなんや、最初孤独との、はい、孤独との戦いみたいな。何ですか孤独との戦いって。誰も見えへんなみたいな。あ、いや最初はだからもう本当誰も見てないところに向かって一人で喋ってるみたいな。何やってんだろうみたいな、うん、そういう感じです。大食券普通のラーメンうまそうだな。今度食ってみよう。札幌は塩でしたっけ味噌でしたっけ。味噌、味噌っすか、うん、で、塩は強いのは旭川の方でしたっけ。いいっすよね。でも一緒やで。え、一緒。全然塩味と味噌味全然違う。一緒やで。めちゃくちゃでしょ。いや、ほんまに一緒やで。何が一緒なんですか。なんか、塩ラーメンってやってるとこも、はい、味噌うまかったりするから。あ、そういうことか。そういうことっすね。やっぱ向こうのラーメンうまいっすか。うまいな。あ、出汁が違うんですか。出汁とはなんかコク、コク、ほう、なんだろう、スープの作り方がうまいですかね。あ、そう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 、うん、向こう行ったらラーメン食べてみます。いい、食わせるよ、そんぐらい。ああ、ぜひぜひ、うまい店連れてってください。僕、こんな中学生みたいに酒飲む人久々だったからちょっと面白いんですけど、こんな飲み方する人なかなか。あ、うまい。本当に
全然飲めるけど、まだ、うん、あ、どうもです、はい、はい、いただきまーす。いや、あのペースで飲んだらこうなります。え、このペースで毎日飲んでるんですか。うん、やば、肝臓やられますよ、本当に、うん、そうかな。いや、マジで結構危ないと思いますよ。だって、最初の居酒屋、本当に20杯ぐらい行ってません。いや、マジでマジで行ってるかもしれんな。行ってます、行ってます。ジョッキで20杯ってなかなかっすよ。店マジでやりましょうよ。ぜひ。いいよ。はい。あれあれですか、酔っ払ってるからとかじゃなくてガチ系ですか。ガチで。いいよ。ぜひやりましょう。投稿してる。ありがとうございます。何系の店がいいんですかね。やっぱのなんだろうな。その場所にこれだな。でもそこで、はい、ね、ワードに対しては、はい、言ってほしいことは言うけど、はい、もういいよ、うん、うん、やろやろ、はい、やろやりましょう、ぜひ。すげえ楽しみ、うん、こうやってね、配信でこのフルでぶなげてる感じやん。はい、フルでぶなげてる感じやん。あ、いや、喋りますよ。今ぶなげてるの。今ぶなげてます。うまいな。大正店で向こうにもあるんですか、北海道にも。ない。ないですか。つけ麺とかもあんまないですか。ないよ。あ、ないですね。うん、いや、家系とかの。カモンが飛びながらいろんな不良のニュアンスは出せないんだ、はい、地盤があるんですね、向こう。なんか僕、山の線一周やったんですよ、歩いて、うん、で、上野が中間地点だったんですよ、秋葉原とかが、うん、17時間ぐらいかかって。最後、後半泣いてましたね、ほんと。未だに足が痛いんですよ。いいじゃん、そういうの。え、そういうのいいと思う。はい、
結構多くの人に見てもらえて。俺何でもいいとこだ、自分ルール、うん、ね、うん、俺の中の自分ルールは、はい、あの横断歩道を守るってだけだから。どういうことですか。だから、はい、もう誰もね、赤でも当たんないし、はい、えね、はいはい、あれ分かってる。どういうことですか。誰も通ってへん、赤でも渡ってへん。あ、渡らないと。はいはいはい。え、それ普通ですよ。だから横断歩道を守るっていう。それ以外は知らんと、自分ルール、うん、でも自分ルールこれ絶対守るから。あ、それはでもそうっすよ。自分でルール決めたら自分で守らなかったらクズですからね。で、時にね、はい、信号とか行政でね、取り入れたものすら守れへんやつって何なんと思ったの俺。ああ、そうっすね。だから海さ、みんなも破るやん、うん、目の前で、うん、で、あいこいつアホ、うん、あいこいつ耐性しない。あ、それなりに、うん、こう糧になるなって。あなんで笑ったんですか今。うん、しめしめ飲んだ時ラーメンが一番うめえな。うまいな。うん、配信者他誰見てたのか。見てないよ、ワドンとチャンマンぐらい。おお、たまに金杯見るぐらい。うん、なんかてめえにシンパシー持ってるやつぐらいしか見えへんよ。うん、チャンマンいなくなっちゃいましたよ。見たね。うん、うん、思ってはい、戻ってきてほしいですね。ねえ、戻ってくるよ。配信以外できないっす、あの人。割りスープいただけます。ああ、ありがとうございます。すみません。ちょうどですね。すげえ。絶妙なタイミング。僕もすよ。うん、はい、北海道行った時、あの、ぜひお願いします。うん、大将軍だよ今。な、何人くらい。今50人っす。今で50人とかすごない。あ、全然ですよ。200人ぐらいは来るんで、最近。はい、ね、貴様のその、むしろラーメンを食べてる。そうです、ラーメン食べてて全く絡んでなくてもこんな感じです、うん、ありがたいことに。ありがたいね。ありがたいです、マジで。いや、リスナーさんいないと自分の人生成り立たないですもん。映っちゃいますよ、顔。あ、すごいな、うん、
ちょっとメニューだね。ちょっともいいですか。うめえな。まあ、ラーメンが。ヤーメンです。ヤーメン。ヤーメンですか。なんですか、ヤーメン。ワイン。これ禁煙ですか。あ、大丈夫ですよ。あ、灰皿もらってもいいですか。ありがとうございます。いいっす。じゃあまたスパイス。一服しましょう。ドラスやばいです。ちゃんと言っちゃありがとうございますって。ありがとうございます。僕言ってますよ。ヤーメン。すいません、ヤーメンください。いや、食べたいと思う。顔出してってみんな言ってますよ。うそだ、バーや。お前顔出せよ、このクソマギ。映さない方がいいですか。映してもいいですか。やめときます。映るよ。じゃあ映します。お世話になってるリスナーさんです。めっちゃイケメンでしょ。うん、映ってんねん。いや、今映って許可取ったじゃないですか。やめた方がいいですか。映ってねんけ。今映ってますよ。で、ベロンって言ったら変わんねん。今変わるやん。どういうこと。はい、変わります。酒はないぞ、もう飲みすぎっすよ今日。あ、イケメンって来ましたよ、コメントも。かっこいいってほら、知ってんだって、うん、イケメンかっこいい、美容師みたいイケメン。あ、美容師です、うん、美容師じゃないじゃないですか。、うん、あ、すごいですね、全員イケメンって言ってる、うん、まあイケメンだもんな。でも今の感じいいっすよ、ほんとほんとに絶対、うん、あの、金髪とかにしない方がいいっすよ。俺金髪ってめっちゃ最高峰のおしゃれと思ってた。いや、あれはあれはダメ。いや、で、そうやろ、それは自分が合わへんとかそうなんや、うん、金髪ってめっちゃおしゃれだ。あ、金髪はおしゃれっすよ。おしゃれっすけど、なんか怖くなっちゃう、なおさん。あ、俺、うん、優しいのに。うん、今日スーツですね、ジャケットですね。ただね、ワイシャツがね、あの、体太って締まらなかったから開けちゃったんだよ。うん、今日スーツですね、珍しく。いいね、うん、放送してるって感じやわ。そうっすか。ええで。マジチン、ええで。あれですね、でも、あの、キャバ嬢のそうニコ生に対する知名度のなさが、これが現実だなっていうのがよくわかりました。今何人もね、今は55ですね、うん、増やした方がよければ増やしますよ。え、いいよいいよ、大丈夫ですか、うん、なんかしてきたの。あのね、3年ぐらい前から交流あるリスナーさんと初めて会ったっていうね、すごい感動の日ですよ今日は。だから酒を解禁しました。してな、それで女の店に行って4万取られたわ。いや、あの、でも上野で4万別に普通だと思う。いや、そうやんな、うん、そんなもんすよ。相場っす。まあ、明日振り込みやるからいいけどね。いいっすね。あ、おっさん、ここ私が。え、じゃあ割り勘で行く。いや、だから自分のだけ。いやいや、あの、なるべく安いところでご馳走してね。大きすぎるから。自分のだけ。大きせますよ、何言ってんすか。じゃあ、キャベちゃんは食っちゃってくださいよ。はい、うん、すごい、どうぞ。もうオプションもつけてください。本当ですか。延長オプションもつけてください。俺普段飲まないよ。あ、とりあえず買ってもらって。はい、うぜ。うぜ。中盤。いくね。はい、もう。なんか楽しいな、こういうのを。はい。はい、そうっすね、いい人ばっかりっすよ、本当に。何がありますか。レモン、巨峰、柑橘、色。巨峰で。ラジオやるかも。いや、
ラジオいいと思いますよ。で本当に本当に。だけどネットでいいと思いますよ。いやーネットは分かんない。それどうなんだ、もったいない気がするんだよな。ラジオ見て聞いてる人少ないと思うんだよな。ラジオでね、こうあ、なんさん、もう番組やんな。そうそう、それローカルラジオですか。FM や FM 日本全国聞けるんですか。そう、俺のつもりで北海道だけ。じゃあ俺も強報で餃子、焼き餃子か。でもやりたいことやんないのはもったいないですからね。やるべきです。なんでも。なんだで、ベトナム料理ではあんまりこう食ったことない。うちね、嫁も子供も含めてパクチーらしい。うちの子供5歳だってパクチーわしわし食うからね。これよく見えるな。この携帯もダメですね、買い替えないと。本当に。気をつけろよ、嫁だ。くれてるよ。本当ですか。助かります。本当にどうすかっつったら、いただけるとベトナム料理食いてんだりするから、いいよっつって余ってるのあるんですか。あるよ。マジっすか。うん、端末やって何万だから。マジっすか。ほげがやさんで助かります。いくら。いや、ブラックさんじゃないんだけど、やっぱさ、葬式とかあのどうレベルするじゃん。まあそうです。だから足んなくなったら母ちゃんに相談だけど、基本的に何ですか。いないですか。いやだから行けます。行けます。どういうの。全然コード押すよ。まあでも飛ばしよう。タバコ代とかコード押すでもいいよ。え、押すでもいいよ。いやもう終電なくなっちゃいますよ。ああ、まあ11時か。まあ大丈夫だけど、まあでもラーメン屋なんで出張勤務出ましょう。ごちそうさまです。はい、どうもー。おー、いっとー、ゆうとまったい、ゆうとまったい。レッスー、こんばんは。お疲れ様です。どうも、こんばんは。上野からです。みんなごめんね、放置で。うん、何やってます。何を。お店。お店やってる。はい、うん、はい、うん、大丈夫大丈夫。配信やってるな。配信やってますよ。66名さんいらっしゃい。上野です。ごめんね、携帯配信だから画質悪いけど、見えてる大丈夫。久々に酒飲みましたよ。10杯ぐらいだけど結構酔っ払いました。かっこいいな、やっぱ配信者。そうっすか。かっこよくはないじゃん。かっこよくないですよ。結構今携帯でやってる分には言われなくなりましたけど、パソコン持ってるとやっぱやかられますね。目立つんで。パソコンでかいからな。でかいんですよ。で何やってんのみたいな。怒られたんですよ。何したんですか。どうしたのって言って、バイバイって言ったら。寒い。なぜ3名さんいらっしゃい。どうぞ十分お気をつけください。こちらは上野警察署です。いやいやいや、まずいっしょ。まずいっす。生放送。生放送。4番飛んだやんけ。4番飛んだやろ。明日は有意義に過ごすため今日帰ろう。なあ、俺なんか今帰る。スナックじゃねえ。ニューイクラン。あまり映さないでね。そうだね。大丈夫。その辺は俺が一番分かってるから。なんだそれ。嘘。嘘を教えた。いや、嘘を教えてないですよ。楽しかったから終わってない。酔ってる酔ってる。ありがとう。
ちょっとこうパッとこう生放送出ないで。じゃあそれはなんでやねん。なんでやねん。出たらええやん。いや、で出るの嫌な人いっぱいいるんですよ。どうもです。頑張ってください。行きますか。すごいな。こうカメラワークっていうかさ。ああ、まあまあ4年やってるんで。いやめっちゃ楽しかったです本当に。近いですかここから？あ、割と浅草ですね。浅草ですか？浅草ですね。向こうの方ですか？逆が。だそこの交差点あたりで僕失礼します。はい。おかちやろ。僕向こうっすね。おかちからだもん。はい。いいよ。おかち町。おかち向こうっす。え？おかち町向こう。どっからだもんね。え向こうっす向こうっす。じゃあそっち行ったらいいんすか。いいよ。いいすか。いいすいません。どうしたんすか。何の方がいいわ。どうしたんすか。何どうしたんですか。タッチともつかない、はい、ガールズバー中途半端だ。やるならやれよ。来るなら来いと。こっちやな。こっちですね。お前違うの？寒いな。寒いっすね。いやその格好は寒いっすよ。ほぼ肌着ですからね。肌着にジャケットですからね。ユニクロの最先端ですかね。それユニクロなんですか。違う。そんなおしゃれなのないっすよユニクロに。帰れます。大丈夫ですか。大丈夫大丈夫ですか。ピッピッブブーブー。明日練習お願いします。見学しに行きます。あーぜひぜひよろしくお願いします。ぜひぜひ、うん、練習何の練習かわからないけどぜひぜひ。キックボクシングっす。ムエタイっす。よろしくお願いします。あのキムチとキムチナムルをナムル持参で。なんでなんでタイかタイかタイですよ、はい、それ韓国ですから。ヨーダイカンのあの、はい、ファングッズを持参で、はい、よろしくお願いします。僕は久々飲んでました。おかつ遠いな。ここそうっすよ。結構遠いっすよ。結構遠いっすよ。大丈夫っすよここで。はい。あとこっちの方っすね。多分。こっちじゃなかったでしたっけ。おかつって向こうでしたっけ。直進。直進？こっちは。こっちっすか。任せとけって上のマットが。はい。大江戸線のなんか上のなんとかっていう駅なんですか。上のおかつ町か。そっちですか。え？いやそっちじゃないっすよ多分。でかい通りに出てほいで。いや絶対違うって。そっちでピコって行ったらあるやん。そこ右で大丈夫っすよ。そこ右で。多分ここっすよ。こっちっすこっちっす。あれこれ音入ってんの？みんな見れてる？レスポンス全然ねえな。そこの通りっすよね。あっちか。ああ、そうですよね。多分留学生とかじゃないですか。大丈夫？ありがとうトライパーティーさん。何？
何何言ってリスナーさんリスナーさんの小手半でしょ。ラオさん最近放送見てないから分かんないんでしょ。呪文唱えたんかな。俺がトライパーティーっていう呪文を唱えるか。唱えないですよ。こっちっすね。バーン。こっちっす。なんだろ。そうっすね。そうっすね。はい、久々、お夏さんいらっしゃい。どうも。えらいっていうか挨拶するの普通ですから。多分この辺なんですよ。その あったあった。ここっす。ここっす。どこやねん。そこの。駅すごいね。いや、それ JR なんですよ。あ、僕意味わかんないやつだもんな。そう、意味わかんない。意味東映線っていう地下鉄なんですよ。ここなんですよ。はい。クソみてえやつだもんな。クソみてえ。あれ、東京ディス。ありがとうございます。下まで行くよ。あ、マジですか。いっす、嘘だよ。いっす、嘘なの。早く別れなさいって。何早く別れなさい。いや、酔っ払ってるから。うっすんバーン。やからだと思われてます。うっすんバーン。はったら家帰ったら雑談やるよ。酔いすぎ。正解。そう、向こうっすね。大丈夫ですか、分かります出口とか。えな、帰り大丈夫ですか。入り組んでて新宿で飲むより上野の方が面白かったかもしれないですね。楽しかったですね。でも金はかかった。いや、東京は多分どこでも多分相場一緒っすよ。うん、変わんないです、変わんないです。はい、楽しかったです。いや、めちゃめちゃ楽しかったですよ。ありがとうございます。その通りのところでよかった。イメージと変わんなかったですか。あんま全然変わんない。秒でもあったし。秒で、あ、まだまだこんちくしゅうやな。ろくでなしだな。ブルースやな。うん、そうっすね。はい、佐藤さん、ありがとうございます。都内。え、あ、都内か。じゃあ、お菓子の方に持ってくから。そうっすね。そうですね、じゃあここで失礼します。おいっす、ありがとうございます。おいっす、北海道行ったらお世話になります。連絡します。はい、大丈夫ですか。おいっす、お疲れ様です。おいっす、ありがとうございます。また会えるの楽しみにしてますよ。え、俺じゃないでしょ。え、僕ですか今の。駅員さん、僕大丈夫ですよね。え、大丈夫みたいですね。大丈夫ですよね。ちょっとこちら1階で、はい、わっかっかい。え、どこから。ここやってもらって、出てもらって。出ていいの。わっかっかい。え、なれば、あ、さっきも大丈夫ですよね。はい、えっす、大丈夫だって。えっす、えっす、ありがとうございます。またじゃあ北海道行くんで。えっす、ありがとうございました。お疲れ様です。よいしょ。じゃあ今から家に帰るんで、また後で再会しましょう。皆さんお疲れ様。また後で放送します。電車乗ります。
前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえでお前バッドボタン押してんだよもう。